お待たせしました。2部後半は5歳から19歳までのダンサーによるキッズ&ティーンズソロお手合唱です。今回このショータイムにはアレルイタヒチだけではなく、小川典美先生率いる沼津にスクールを持つ T アイアタフラタヒチアンダンススクール様から5名のキッズダンサーさんが一緒にチャレンジしてくださいます。典美先生、ありがとうございます。ソロお手合唱はタヒチアンダンスのソロの大会をイメージしています。タヒチアンドラムで作曲された課題曲を与えられて、それを各自が自分らしい振りを考えて踊るものです。ステップの正確さ、表現力、難しいステップの完成度により順位が決まるのが大会。今回はチャレンジの場所として楽しみながら、それでいて真剣に踊っていただきます。参加するダンサーさんにはゼッケンをつけていただきます。20名いるので1番から20番までです。課題曲は年齢別に3種類の音源を用意しました。幼稚園から小学校4年生以下、5年生から中学生、高校生以上、年齢の若い順に2名から4名でステージで踊ります。髪飾り、首飾り、ブラ、パレオ、そしてダンサーさんの踊りをこの会場にいらっしゃるタヒチアンダンススクールを主催している先生方にジャッジしていただきます。ジャッジ方法は2種類。1つは基礎、表現力、ファーラップ、ファッション。もう1つはファッションのみです。ファッションが多めです。簡単に言えば心に響くかどうかです。各自のジャッジにより1位、2位の2名を決めていただきます。それを集計し1位、2位、3位が決まります。もう一つはファッションのみ。特別賞を1名記入していただきます。これらを集計し3部で結果を表彰させていただきます。表彰された方にはプレゼントがあります。今回初めてソロお手合にチャレンジするキッズもたくさんいらっしゃいます。ぜひ大きな声で声援をよろしくお願いします。では始めていきましょう。